どうもサイデンです。このチャンネルはプロトラベラーを目指す私サイデン24歳の日常的 Vlog であったりとかちょっとおしゃれな動画を上げたりするようなチャンネルとなっております。おしゃれな動画っていうところで、まあ、どんなものを指してるのかっていうところはですね、僕のインスタアカウントサイデントラベラーという方を見ていただけると、比較的わかりやすいかなと思います。今この辺に出てると思うかもしれないんですけど、あとはそういった中でいろいろ動画出してますんで写真とかもありますんで、ぜひ、そちらの方を見て、こうあいいテイストだなとか思っていただいたらちょっとそのインスタの方もフォローしていただけると、嬉しいなと思います。というわけでこちらの Vlog 最後まで見ていただけると非常に嬉しいなと思います。というわけでいきましょう。どうも、時刻8時40分、40分とかです。はい、この間お話ししてた野球に、この間野球とは言ってないか、地元に戻ってっていう話をしてたと思うんですけど、それをしに行きます。そうですね、頭回んないんですよ夜勤明けというか徹夜明けなのでめちゃくちゃ後は回ってないですけど、いつもね10時ぐらいに退勤してるんですよ。10時は持ったとしても9時50分とかぐらいに退勤してるんですけど、今日その10時に着かなくちゃいけないってなって、で普段の退勤時間の1時間早回しぐらいで、もう鬼早でなんかこう帰る準備して帰ってきてるんですけど、電車が遅れてるっていう。頭気をつけてください。よいしょ。市民球場まで。はい。はい、もうこの辺で大丈夫ですよ。ありがとうございました。いや。頭気をつけてください。よいしょ。いや。いや。どれぐらいか、どっから入ればいいな。はいはい、はい、スタンドの上がった階段の上とか強いですね。はい、わかりました、ありがとうございます。一塁側の方の通路を抜けたら入れるって言ってたけど、よいしょ、いけてる気がする。おはようございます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 。じゃあそこからこっちにでやる。私どっちのあの方がいいんでしょう。おはようございます。おはようございます。おはようございます。皆さん大人気の僕です。はい、もう撮ってます。回してますガンガン。お久しぶりです。元気にしてます。俺50になったから、よろしく。ありがとうございます。おはようございます。おはようございます。あ、すいません、お久しぶりですね。嬉しいっすね。もうほとんどめっちゃ伸ばしてますよ今。髪は以上ショット、シュコ。はい。2番ピッチャー伊藤。ピッチャー先発。7番センター康介。8番ライト翔ちゃん。ライパス。ライパス。最初はグーじゃんけんぽい。先行でお願いします。はい。一発ぐらい。
しみ。夜練って普通に考えておかしいからね。 G タイムって何、 G タイム何時に終わるか分かる？11時。まあ、すべてやって40分だ。そっから練習してんだよ。バカでしょ。スタート 10時から始めてさ、夜中の2時半とかに終わるとしてがザラにあって、下の方で。それでその後、エビのサービスエリアにご飯食べるのバカでしょ。バカすぎるね。あ、そんなことしてたんですか。ごちそうさまです。はい。